こんにちは。デッサンという礎です。今回のテーマは、色の対比における同時対比です。主な内容はご覧のようになります。どうぞ最後までご覧ください。はじめに、色の対比について簡単に理解しましょう。色の対比には同時対比と掲示対比があります。同時対比は、隣接して置かれた2つの色を同時に見る場合に、2つの色が相互に影響して、色の見え方が変化する現象です。掲示対比は、ある色を見ることで生じる残像が、他の色の見え方に影響を及ぼす現象です。掲示対比については、他の動画で取り上げていますので、そちらをご覧ください。概要欄に掲載しておきます。ここから同時対比について理解していきましょう。同時対比は、色の3属性に関わる明度、彩度、色相の対比に補色の対比が加わり、大きく4つに分けられます。その4つの対比を明度対比、彩度対比、色相対比、補色対比と呼びます。それぞれの対比について詳しく見ていきましょう。はじめに明度対比を取り上げます。明度対比は、明度の違う2色が隣接することで、それらの色の明度が変化して見える対比現象です。ここに同じ明るさの灰色の正方形の面が3つあります。それぞれの面を異なる明度の面で描こうと、明度対比の効果がわかると思います。黒で囲われている灰色の正方形は明るく見え、白で囲われている灰色の正方形は暗く見えると思います。このように暗い色に隣接している場合は、本来の色よりも明るく見え、明るい色に隣接している場合は、本来の色よりも暗く見えます。これから出てくる彩度対比、色相対比、補色対比でも明度対比は常に影響しています。その点を踏まえて、それぞれの対比現象を観察してみてください。次に彩度対比を見てみましょう。彩度対比は、鮮やかさの違う2色が隣接することで、それらの色の彩度が変化して見える対比現象です。ここに3つの茶色い正方形があります。1つの正方形を彩度の高いオレンジ色で囲い、1つの正方形を彩度の低い褐色で囲います。彩度の高いオレンジ色で囲うと、茶色の正方形は単独で見た時よりも彩度を低くしたように感じられます。それに対して、彩度の低い褐色で囲うと、茶色の正方形は単独で見た時よりも彩度を高くしたように感じられます。このように彩度対比は、高い彩度の色で囲まれると、囲まれた色は彩度が低く見え、低い彩度の色で囲まれると、囲まれた色は彩度が高くなるように見えます。次に色相対比を見てみましょう。色相対比は、隣接している2色の補色の影響によって、それらの色の色相が変化して見える対比現象です。ここにオレンジ色の正方形が3つあります。3つのうち1つを赤色で囲み、1つを黄色で囲みます。このように囲まれたオレンジ色の正方形は、初めに会った時とは色味が違って見えます。あなたにはどのように変化して見えますか？赤色で囲まれたオレンジ色は、囲まれる前よりも黄みが強く感じられると思います。これは赤色を見ることで、補色である青緑色を感じる目の感度が上がり、青い矢印で示した青緑色の方向へ誘導されて、オレンジ色に黄みが感じられる現象です。この現象には補色残像が影響しています。補色残像とは、見ている色の補色を感じる目の感度が上がり、実際の色とは違う色を感じてしまう現象です。黄色で囲まれたオレンジ色は、囲まれる前よりも赤みが強く感じられると思います。
これは黄色を見ることで、補色である青紫色を感じる目の感度が上がり、青い矢印で示した青紫色の方向へ誘導されて、オレンジ色に赤みが感じられる現象です。この現象にも補色残像が影響しています。次に補色対比について理解しましょう。補色対比は、補色同士の関係にある2色が接することで、互いの色の彩度を強め合うように見える対比現象です。ここにピンク色の正方形が3つあります。3つのうち、1つを青緑色で囲み、1つを赤色で囲みます。このように囲まれたピンク色の正方形は、初めにあった時とは色味が違って見えます。あなたには、どのように変化して見えますか？青緑色で囲まれたピンク色は、彩度が高くなったように見えます。これは補色残像の影響で、青緑色の補色である赤色を感じる目の感度が上がり、単独でピンク色を見た時よりも彩度が強く見えています。赤色で囲まれたピンク色の場合は、彩度が低くなったように見えます。これは補色残像の影響で、赤色の補色である青緑色を感じる目の感度が上がり、単独でピンク色を見た時よりもピンク色がくすんで見えています。以上のように同時対比を一通り学んできましたが、明度対比がすべての対比に関わるように、4つの同時対比は複雑に関係しています。その点を考慮に入れながら、色彩の分析や絵画制作に同時対比を生かしてほしいと思います。今回の動画、色の対比における同時対比は以上です。最後までご覧いただき、ありがとうございました。動画制作の励みになるので、コメントや評価、チャンネル登録をお願いします。